皆さんこんにちは。大阪大学の森と申します。よろしくお願いいたします。本日は大腸がんのこと2011ということで、開催させていただきましたところ、たくさんの皆様にお集まりいただきましてありがとうございます。大腸がん、ご承知のようにですね、非常に増えているがんです。例えば、私どもの立場から言いましたら、私は医者になる駆け出しの頃っていうのは30年ぐらい前なんですけれども、その頃はですね、もう胃がんが非常に多かったんです。で、手術ももう胃がんを中心に、手術室が回るという状況だったんですけれども、最近はですね、大腸がんがずっと多くなりまして、胃がんはかなり減ってきているという印象があります。で、統計学的にもそれが裏付けられてまして、大腸がんの発生、罹患率というのは非常に増えております。ですから、そういった意味でですね、この大腸がんのことを知っていただくというのは非常に重要なことかと思います。で、これはご自身が不幸にもがんにかかられた、そしてどういう治療を受けたらいいか、どういうふうにしていったらいいかという悩みが当然あろうかと思いますし、その一方でですね、ご家族、ご主人あるいは奥様がですね、あるいはお父さんお母さんが大腸がん、あるいは大腸がん以外のがんもそうですけども、そういうことになられたときに、今度はどういうふうな立場で接していけばいいか、ケアをしていけばいいかと、そういう悩みもあろうかと思います。で、本日は大阪大学の誇る若手のですね、先生方3名、非常に優秀な、手前味噌ですけれども、優秀なドクターが3名それぞれの立場で話してくれますので、ぜひ勉強していただいてですね、今後の過程っていうか目印にしていっていただければというふうに思います。で、大腸がん自身はですね、決して怖い病気でもありません。そして注意していただきたいのはですね、今は2人に1人は必ずがんになる時代です。2人に1人はがんになりますので、がんになって当たり前と思ってですね、生活を送る方が私はいいと思っています。で、がんになって当たり前なので、それをいかに早く見つけて早く治療するかと、そこに注意点を置いた方がいいと思います。両親あるいは兄弟あるいは親戚にがんがいないので自分は絶対がんにならないというのは、これはもう絶対間違いです。そういうことは絶対ありません。で、2人に1人がなりますので、今隣の方見てください。自分がならなければその方がなる可能性があります。そういうことなんですね。ですから、がんになるのが当たり前と思って、それをいかに早く見つけて早く治療するかということを、むしろ重点的に考えていただいて、今後のですね、生活がより一層いいものになるように期待したいというふうに思っております。それで、ぜひ活発にですね、いろいろわからないことも聞いていただいて、そして勉強していただければ、私ども大変嬉しく思います。では、どうぞよろしくお願いいたします。森先生、ありがとうございました。